今回オリンピック前の、僕たちの最後のネーションズカップで、他の国の強豪たちも、全員集まった大会で、僕にとっては、オリンピック前の、最後の、プレ大会っていう感じで、ここでメダル取れればかなりポジティブなんだろうなっていうところの中で、メダル取れたのはすごく嬉しいんですけど、オランダが予選でちょっとアクシデントがあったりとかして、敗退してしまったりとかっていうところがあったんで、ちょっとラッキーもあったのかなと思うんですけど、それでも、1回戦で、僕たちは3回目に走ったんですけど、その前に走った中国と、フランスに勝てたっていうのが、大きかったのかなとは思います。次はオリンピックでまずは出場することができれば嬉しいですけど、僕たちはオリンピックに出場してメダルを取ることが目標なので、そこに向けて、頑張っていきたいと思います。なんかあんまり嬉しいっていう感じがなくて、途中の海外までは全然日本記録を狙えるタイムで走れていって、で自分がすごい、なんか自分でもありえないぐらい垂らしちゃって、結果よりも自分自身に負けたっていうことに対してすごい悔しいです。そうですね、ネーションズカップ第一戦で銀メダル取って、昨年も銅メダル取ったり日本人記録を更新したりしていて、自分たちが今大会求めていたもの以上の結果は出なかったんですけど、その中でもこのコンディションに体を合わせたり感覚を合わせていくことで、銀メダルにつながったと思うので、本当にチームに感謝しています。